鬼越トマホークの金ちゃん VS クロちゃん。もうクロちゃんが有名ですよね。クロちゃん VS ママタルト大鶴ひまんさん。大鶴ひまんさん、絶対すごそうですね。大鶴ひまんさん VS トム・ブラウンみちおさん。いや、これひまんさんの方が強いです。大鶴ひまんさん VS ブラマヨ小杉さん。ひまんさんかな。大鶴ひまんさん VS ラランド西田さん。西田さん、やりましたよ、施術。ひまんさんかな。大鶴ひまんさん VS 空気階段もぐらさん。いいとこ来ましたね。もぐらさん強そうですけど、ひまんさんですね。